言います。さあ、この次郎くんなんですが、魚なのに字が読めるのか、入り口出口と書いてあるこのパイプ、最近ね、入り口からくぐり抜けるようになったんです。さあ、それではね、見てもらいましょう。いきますよ。皆さん、入り口どっちか分かりますよね。まずは右側から行ってみたいと思います。はい、上手に入り口くぐれました。もう一回行ってみましょう。今度入り口くぐれたら逆にしますよ。さあ、ここを逆にして、はい、なんと逆にしてもちゃんと入り口に渡っているんです。さあ、どうですか、すごくないですか、次郎君。じゃあ行きますよ。嫌がらせをしてぐるぐる回しちゃいましょう。入り口右で止めます。ストップ。さあ、どうでしょう。はい、上手に決めました。ということで、このパフォーマンス、はい、成功です。色くんすごいでしょ。まあ、実はね、魚なのですいません、本当は字が読めているわけではないんです。これ種と仕掛けがあったんですが、皆さん気づいたでしょうか。分からなかった方はね、後で私のところまで聞きに来てください。